みだったのでちょっと渋谷にフラッと行ってきまして、ゆるーくオタ活をしてきたので、ちょっと購入品の紹介含めた動画になります。ということで今日の動画スタートです。 GU でこちら買いました。チャマロフィールのパジャマルームウェアを買いました。これね、ずっと欲しいって思ってたんですけど、なんと今日セールになってて1900円になってたのでちょっと買いました。一番汚れても目立たない色にしようと思ってこの色にした。ルームウェアはちょっとダボっと着たいので L にしました。 L サイズ、クマになってます。めっちゃ気持ちいいのこれさ、あのこの前の3COINS の靴下、もこもこ靴下もなんですけど、マジで手触りがめちゃめちゃいいから、ちょっとこれもみんなお揃いしようって感じです。めっちゃ気持ちいいの本当に。なんか動物のやつは初めて買って、なんか普通のマシュマロフィールのなんかトレーナーっぽい形のやつとかは去年買ってたんですけど、去年より気持ちよくなった気がします、個人的に。これ上下セットになってます。はい、寝るときいつもハーフパンツ派だったんですけど、生理痛ひどいって言ったらもう絶対お腹とか冷やしちゃダメだよって言われたから、くるぶしっていうか足首部分とお腹と腰と肩は絶対冷やしちゃダメって言われたので、ちょっと温活していきましょう。女性は特に冷やしちゃダメらしいですよ、その箇所。あとまあ GU で買ったんですけど、これはちょっと別ジャンルになるから今日は紹介しません。またフォローしてない方はぜひぜひ Twitter とインスタフォローお待ちしております。でもアニズキンがさ、ランダムじゃなくなったのを私今日初めて知りました。めっちゃ並んでて、あ、ランダムじゃない、選べるって思って。アニメイト今回でも少なめなんですけど、買ったものが少ない理由があって、少しだけランダム買ってきました。ヒロアカ久々に動画にします。なんか動画じゃないところでは開封したりしてるんですけど、久々、アニメイトじゃないんですけど、じゃーん、今更感満載だけど、鬼滅の刃マンチョコ、これはもう買ってあるのでちょっとこれ開封していきたいと思います。ではまずヒロアカからいきます。ヒロアカのベースヤード東京もめっちゃ行きたくて、来月っていうか今月だもん、今月行こうかなって思ってます。まずこちらヘタコレクションステッカーなんですけど、2枚入ってるらしくて、福押しのレアもあるみたいです。では開封早速していきます。もうビリっていっちゃおうかな。見えるねこれ、せーの、パッ、あ、デクくんだ、あとつゆちゃん、あ、これ白押しって、これ白押し、え、レア出たんじゃないこれ、え、かわいい、しかもちょっと透けてるのめっちゃかわいいです。はい、緑セットだ、つゆちゃんとデクくんでした。このステッカーめっちゃ、ステッカー、めっちゃ剥がしにくいけど多分ステッカーですね。ちゃんとステッカーだと思う、ペロってしてるから。しかもこのオールマイトのさ、ドーナツ持ってるデクくんめちゃめちゃ可愛くて嬉しい。はい、ありがとうございます。ヒロアカの本誌やばいですよね。本誌派の方いるかな、めっちゃやばい、今やばいですよ、ついについにって感じ。はい、そしてこちら、これね、今日もお店に並んでたんですよ。あのクリスマス
イラストのグッズで、アクスタも売っててめっちゃ悩んだんですけど、あのフェアの特典がつくのが明日からなんですよ。4日からスタートらしくて、てか今日買っても対象外なんですよね。でめっちゃ悩んで、アクスタは明日以降にもう一回行くことにしました。あるかな、めっちゃ怖いんですけど、明日行けないし、とりあえず色紙だけ2枚買いました。ですよ、せーの、ほい。あ、ジローちゃんだ、かわいい。ポンチョ着てます、かわいいですね。これラインナップが8種類あるんですけど、みんなかわいいんだよな。はい、エリちゃんめっちゃかわいいしね。これちゃんでした。さあ、2枚買ったのでラストになります。せーの、ほい。あ、エリちゃんだ、かわいい、マジでかわいい。これはかわいい、サンタコスが似合いすぎててかわいい。この2人でした。ありがとうございます。さて、このやばそう、できるかな、なんかさっきのパジャマに挟まって、ルームウェアに挟まってたやつとりあえず引いとく。粉が飛び散る、あわー、ほらこうなりそうな予感はしてたんですよ。で、明日からやらない、できる、シールが見たいのもね。せーの、パ。あ、しのぶさん、しのぶさんです。これすごい、後ろ虫柱って書いてる、かわいい。やべえな、これでもうすぐ食べるからいいね。2枚目、パ。あ、いのすけやべえ、ちょっと待って、これはまずい、いきます。3つ目、これレアなやつあるよね、レアなやつとムイチローが欲しいなって感じですね。よいしょ、いきます。せーの、パ。おー、煉獄サンタ赤座だ、無限列車終わっちゃったね、アニメも。ついに終わってしまった。最後ホムラで終わると思わなくてさ、びっくりした。エンディング、せーの、ほい。あ、炭治郎、いいね、すごい後ろがなんか炭治郎の香りの色も入ってる。お腹が空いたよ。せーの、パ。あ、ねずこちゃん、私さ、鬼滅は本当に無一郎弾けないからさ、こういうので来た試しがないもん。無一郎が自力するっていう行為をできた、押してもう3年ぐらい経つはずなので全然ないもん。ほい、赤座、被りました。せーの、パ。あー、炭治郎とねずこちゃんですね、はい、手繋いでるマジ可愛いの。いきます、せーの、ほい。赤座、めちゃめちゃ被るね、赤座さん。いきます、せーの、あ、ギエルさん、ちょっとだけ無一郎来たかと思ってしまったよ。おお、めっちゃ飛ぶ、いきます、せーの、ほい。あ、これレアなやつ、煉獄さんだ、煉獄さんとセント
フェニックスですです。これレアやんね、多分レアな、レアなやつ、レアなやつ来たけど、おしっこやんね。まあそうですよね。てか橋田全然来んねん、かぶりまくりや。いきます。もう声めっちゃ変じゃない、なんか気持ち悪い。いきます、せーの、はい。あ、M、 橋田いるの、むしろむしろおる。おるよね、きっとね。ことで、でもレア出たからめっちゃいい感じですね。びっくりマンチョコってめっちゃ美味しいよね。なんかウェハースより好きかもしれない。ちゃんとイケアのジップロックに入れたので美味しくちょっとずついただきます。はい、ということで今日の動画はここまでです。チャンネル登録とグッドボタンぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。